伊沢です。今日は、はい。今日はあっちの床やっていきます。で、その前にちょっとこっちのビスを打って、まあ、ビスこうセット買ってきて、で、あっちの床は、アラドコの上に断熱材敷いて、それで、床を作っていこうと思います。で、あそこはもうフロアリングをするので、5センチかな。5センチ目の平板でフロアリングを組んできます。なので4センチ上げます。で、真ん中のあの、回り木っていうのかな、あの、襖のレールどうしようかなって感じで、まあちょっとそれもいろいろ考えていきます。で、その前に、まずこっちビス打ちをやっていきます。で、それとあとはちょっと調整材ですね。湿度調整材、もうちょい巻いておいた方がいいのかな。あの、かなりあそこ湿気があるんで、っていう感じでやっていきます。途中でちょっとこれ板の畳出す前にちょっとここ分解をしようかなという感じになって思ったんですよ。分解をしますね。多分ここ分解してちょっと2段ベッドで2人部屋がいいかなって感じなんで、ちょっと解体をしてみます。はい、
午後になっちゃった、5月の7日の午後になっちゃったんだけど、なんかね、作業手順が悪いっていうことにようやく気づき、結局ここまでやるっていうことを考えた場合、ちょっとね、ここの部屋をもう開けないといけないんでは、うん、どうしようかな、ここ畳はぐろうかな。でもなんかね、下を見た感じね、これはぐんなくてもよくねえぐらい乾いてんだわね、ここの書斎は。だからそれはそれでやんなくていいかなって感じだね。うん、でもまあ見てね、バチッとやるんだったら、ちょっと今のうちにバチッとやっておかないと。なのでちょっともうちょい、だから頭の中だけが忙しくて体はぼーっとしてるような感じなんで、もうちょい、なんか整理してからにやりしたいと思います。全然なんかここ進んでこない。なんかやってるとね、ここの部屋すごく広いんで、これ3人部屋にしてもいいんじゃねえかぐらいの勢いなので、ちょっとそこら辺どうしようかなっていう感じです。